こんにちは、柴戸です。今回はですね、 Zoom G1 の進化です。今ここに並んでいるのは全て G1 なんですけれども、これがね G1N、 G1 Next、 そして G1 On で G1X4 というふうな感じで、実はこの G1N の前にね G1 というものがあるんですけれども、ちょっとそれはですね手に入らなかったので、今回この3つで進化を見ていきたいと思います。お借りしたのは千葉県船橋市にある千葉管楽器さんです。で、まあ僕はですね、この G1X4 の動画はかなりたくさん上げておりまして、でこの間この G1On を借りてきてからも、この G1On も割とですね気に入ったんで動画アップしております。ぜひそちらご覧いただきたいんですけれども、結構ねやっぱ音いいですね。コスパは相当いいです。もちろん G14、G1X4 もコスパは最高にいいですね。この G1X4、G1X4 にですねたどり着くまでにどういう風な感じになっていたのかっていうのをですね見ていきたいんですけれども、かなりやっぱねZoomも試行錯誤してますね。最初の G1 もですね同じ形になっております。フットで踏めるのがこの2つで、モニターと呼んでいいのでしょうか、この液晶、横文字と数字が入るようになっております。そしてこちらですね、これね、これ見ただけじゃちょっと使い方皆さん悩むんじゃないでしょうか。これね、パッチレベル、コンプ、ドライブ、ゲイン、これねどういう風にやって使うかというと、ここで一番こっちプレイにしておくと、ここでパッチを変えることができるようになるんですね。そしてこれは今現状マスターのボリュームになってますね。これがマックスという風になっております。今ですね、ここのプレイの時にはフットのスイッチがパッチの交換になっていて、マスターボリュームになっていると。そしてパッチのレベルにすると、このつまみがパッチのレベルを動かすつまみになると。で、例えばドライブとかにすると、ここのスイッチでオンオフ、オンオフになりますね。でしかもどっちもオンオフ、機能が一緒と。でここでエフェクトを変えます。この BD わかんないけど、これ OD、 これはオーバードライブですね。 GU、 まあ、ギターで59、これがねマーシャルの1959だと思われます。で F はねフェンダーで、 H はまあハイゲイン系だったのかハイワットなのかみたいな、なんかそうやって これはね分かんなかった。何なんですかねこれ、横棒3つに N なのかな、でこれ C なのかな。割とねこれ何なの的なものもねたくさんあるんですけど、 AC はまあアコースティックギターですね。ここで変えていきます。でゲインをここで変えると、要はここにね書いてあるところに合わせて、で今はですね EQ のローになってるので、ここが0になるのね。で回していくという風な使い方、モジュレーションも同じくここに合わせてこのつまみで、まあ F がねフランジャーなのかな、まあまあねこれを鳴らしていかないとちょっと分かんないですね。そしてディレイにしてみて、ディレイも種類がいくつか入っているので、ここでタイムとかを合わせていくという風な感じですね。これだけのボタンしかない中で、まあ頑張ってかなり作ったんだなというのがわかるんですけれども、やはり操作性はそんな良くないですよね。これ G1 オンになってからはモニターが大きくなっているので非常に見やすくなってます。で中身もねこうやってポンって押したら、おっ OD1 が入っていると、でコーラスがあると、もう一目で分かって、そしてポチッと押すと中の設定もスムーズに変えれます。ね、エフェクト自体も
上下のカーソルで変えれて、並べてるエフェクトは横で変えれてると。非常に使い勝手がいいですね。 G1 の引き継いでる部分としては、このオンオフ、こっちもオンオフ、なぜかこのボタン、両方とも同じ機能だということなんですよね。これね、フットで横にねスクロールできるようにしてればね、もっと使いやすかったのになと思います。まあ、ただコスパ的には非常にいいと思います。この液晶モニターがあるだけでやはり格段使いやすくなっていて、で音もですね全然良くなってますね。でエフェクト数も非常に豊富になっているというところで、まあ、G1 の一気に進化した機種なんじゃないかなというふうな感じはしますね。そして皆さんご存知の G1X4 シリーズなんですけれども、これはねもう爆発的に操作性も良くなっておりまして、音も良くなっております。こうしてですね見るだけで何のエフェクトが並んでいるのかっていうのが、この一つのモニターで全て分かってしまうと。そしてこれをスクロールすることによってオンオフがフットで可能になってます。オンオフと、オフにするとこういうふうに薄くなりますね。うん、これが G1 オンにも機能としてあれば非常に良かったのになというところは思いますけれども、 G1-4 で一気に進化したところだと言えます。そして G1 オンからの、まあ、さらなる機能アップとしてはですね、まあ、アンプのモデリングの質が良くなったっていうのもあるんですが、このキャビネットですね、このキャビネットの進化が素晴らしいなと。マイクのオンオフ、そしてマイクの種類をですね比率で選べると。そしてハイとローの EQ がついたというところで、より細かくですね自分の好みの音を作ることができるようになっております。やはりモニターがね大きくなるだけで非常に使いやすさも増しますし、でライブでも使用できるような機能性にしているというところが、やはりこの G1-4 のさらなる進化の部分ではないでしょうか。あとですねこの3機種すべてにですねリズムマシンが入っております。でこの2機種に関しましてはルーパーも入っているというところで、一人遊びも非常にお家で楽しくできます。まあ、その動画は別途上げているのでぜひぜひそちらもご覧ください。ではですね音をちょっと聞いていきましょうかね。今回 LINE で撮っていくんですけれども、クリーンだったりとかですねアコースティックな感じのものを聞いていただいて、でマーシャルの1959をさらっと鳴らしてみたいなと思います。Thank you.